皆さんこんにちは、三上真史の趣味は園芸チャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。さあ今回はペチュニアです。なんて美しいんでしょうか。はい、もうねペチュニアといえば、冬春の代表といえばパンジービオラですけども、じゃあそこからバトンタッチで春から秋まで長く開花してくれる夏も楽しめる花といえばペチュニアですよね。もうそれぐらい大人気、欠かせない花です。こんなにカラフルなんですよ。今日はそんなペチュニア、意外と間違っている方も多いペチュニアの基本の育て方と、僕が実践しているテクニックで、さらにですね、一番多いお悩みで花がですね、中がちょっと咲かなくなってきて株姿が乱れて、ドーナツみたいに、ね、形になっていく、そういう悩みが多いので、春から秋まで美しく、まさにこのような形でね、ドーム状に綺麗に咲かせるテクニックもお伝えしていきたいと思います。それでは最後までじっくりご覧ください。さあ、ちなみにですね、こちら美しいペチュニアがあるんですが、実は今回もお世話になっております横浜植木さんが送ってくださいました。ありがとうございます。もうまだまだ芽吹いたばかりのチャンネルです。予算も少ない予算でやっております。未然に切っております。こちら本当に助かります。ありがとうございます。ね、こちらですね、横浜植木さんの横浜シリーズというペチュニア、素敵なんですよ。で、丈夫で育てやすくて、もう見ての通りこんな風にね、ペチュニアの理想的なこんもりと茂るドーム型に仕立てることができます。で、これね、一株なんですよ。一株でこんな風に豪華に咲かせることができるんですよ。皆さんもできますからね。これ今からこうどのようにやったらこんな風に美しく咲かせられるかお伝えしていきますが、まずはこの横浜シリーズ、ペチュニアってとにかく品種が豊富で、横浜植木さんの横浜シリーズだけでもこれだけね、素晴らしい品種があるので、ちょっとご紹介していきたいと思います。まずはね、僕大好きなこれ、横浜レモーネという品種です。綺麗ですね。黄色ですよ。レモンイエローですね。パッと心明るくなりますね。で、咲き方がね、素敵で、小さめのね、小輪の花がうわーっとたくさん咲いてくれるんです。これご覧の通りね、まだまだほらつぼみたくさんあるでしょ。これ全部咲いてくれますからね。ペチュニアでね、咲かせるやっぱり目標としては、もうドーム型に全体茂らせること、花を咲かせることなんですが、それがやりやすい、作りやすいタイプの花ですね。こちら横浜レモーネ、パッと華やぎますのでおすすめです。そして黄色ときたら赤もありますよ。こちら横浜レッドマジェスティ。そう、横浜シリーズはすべて冠に、名前の冠が横浜とついているので分かりやすいんです。横浜レッドマジェスティ、ちょっとシックな赤ですよね。深い赤み、ワインレッドのようなカラーで大人な雰囲気です。で、さらに黄色赤ときたら、そう、ペチュニアの魅力の一つが原色が揃っているということですね。原色というと信号カラーです。そう、青もあります。僕特に青色好きなんですが、これただの青じゃないんですね。濃い青もあれば薄めの青もあります。で、あれれれれ、白色、白もあるんですよ。どういうことかというと、これ寄せ植えしてるわけじゃありません。色変わりの品種なんです。もうペチュニア進化しております。濃い青色から白色へと変化していく品種なんですね。変わり咲きって言ったりしますけども、こんな風に一株なんですよ。これ一株でも寄せ植えしたかのように色が変わるんでね、楽しめる品種もあります。横浜、これブルーシャトーという品種ですね。こちらもおすすめです。色が変わるといえばこちらもございます。横浜トワイライトという品種です。こっちはね、さらにはっきりと色が変わります。今黄色ですよね。黄色からなんと濃い紫色に変わっていくんです。ラベルが分かりやすくて、色が変化していくんですよ。ですから一株でこちらも寄せ植えしたかのように楽しめる、お得ですよね。ハンギングバスケットでも人気の品種ですね。で、書いてあります、こちらジャパンフラワーセレクションも受賞するぐらい人気のおすすめの品種です。で、他にもですね、こちら模様がかったものもあります。赤紫のベースカラーに白い線、そちらが印象的なペチュニアです。さらにさらにありますよ。こちらはですね、暖かい時期と寒い時期で色が変わる品種です。今まだ寒いんですよ。寒い時期はこのようにクリームがかった色なんですが、なんと暖かい時期になってくると白色に変化しますね。園芸の醍醐味じゃないですか。育てていく中で色が変わっていく、生きているなっていうのをね、味わえる、一緒に
生きている時間を楽しめる品種になっていますね。まあ、その温度によって色という意味ではこちらもそうなんですよ。横浜レーザンという品種で紫の濃淡が楽しめますね。中心部にちょっとこのリング状になった紫色で、かつですね、温度の変化で濃淡もはっきり色が出たり柔らかい色になったりするんですよ、ね、楽しいですね横浜シリーズだけでもつきません、おすすめが。まあ、こんな風にですね、ペチュニア横浜シリーズだけでもこれだけ魅力的な品種が揃っています。おすすめです。で、他にも園芸店さんに行ったらたくさんの品種がありますので、ぜひお気に入り選んで育ててみてください。それでは全てのペチュニアに共通な育て方参りましょう。意外とですね、育て方のポイントを抑えないと枯らしてしまったという方も多い印象の花なので、しっかりとお伝えしていきたいと思います。まず置き場所、庭の場合は植え付け場所になりますが、やはり日光が大切です。お日様を浴びてね、元気に咲かせてくれる花ですので、日向に置いてください、もしくは植え付けてください。で、さらに重要なポイントが風通しです。ペチュニアの弱点はですね、高温多湿に弱いところなんですよ。湿度、加湿に注意です。蒸れやすいんですね。まあ、なぜかといったら、やっぱりこれだけ茂るわけですよ。もう生育旺盛でどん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 茂らせるので、これご覧の通り中心部もうぎっしり詰まっちゃってますよね。となると風が吹いてもさーっとしたちょっとした風では中まで風が通りません。なのでしっかりと植え付け場所、置き場所が風の通る場所に置いてください。風が全然ないとどんどん蒸れていってしまうんです。で、それがどんどん進んでしまうと根もダメになって枯れてしまう、蒸れに注意なんですね。ですので風通しのいい場所に植え付ける、もしくは置いてください。で、その時に植え付け方もポイントです。僕のおすすめの植え付け方がありまして、ポイントが植え付ける際に株元が埋まらないように、つまり深く植えないようにしてください。深植え禁止です。成長点がここにあるので深く植えてしまうと大事な成長点が埋まってしまう、プラスここが蒸れてしまってダメになって全体が枯れてしまうということにつながりますので、必ず浅植えしてください。浅く植えるです。まあ、普段言うのってこの元々の鉢土の高さで土植え付けるですよね。ですが浅植えだとこんな感じになります。いっそですね、この肩の部分をもう1センチぐらい出すような感じです。これ僕おすすめします。なかなか勇気いると思うんですが、とにかく蒸れを気をつけなきゃいけないので、畑の畝を思い出していただくと分かりやすいですね。ちょっとここを出した状態で、まあ、土は少し寄せていただいて畝のような感じにしていただく、鉢の場合ですね、ウォータースペースは取っている状態ですので、そこから浅植えしていただくと、ここはちょっと小高い丘にするような感じなんですね。庭植えも同様です。そんな風に植え付けてください。まあ、そんなところがポイントです。続いて水やりです。水やりですが、やはり蒸れに注意なんですよ。なので基本の乾いたらたっぷり、こちらが重要になります。鉢植えの場合は鉢の土が乾いたら鉢の底穴から流れ出るまでたっぷり水をやってください。庭の場合もですね、雨がね少ない時期、雨が降り続かないような時期でしたらしっかりと水もやるようにしてくださいね。ただしですね、まあ、特に鉢植えの場合ですが、毎日のようにね水やってしまうと蒸れて枯れやすいんですね。もう何だったら少し乾かし気味の方がおすすめです。乾いてくるとさすがに株がちょっとクターってなってくるんですけども、その状態になったとしても水やればねシャキーンって蘇ってくれます。元気になってくれますので、むしろそっちの方がいいと思います。そうなるのが怖くて、しょっちゅう毎日必ず水やるんだっていう風にやってしまうとですね、鉢の土の中が蒸れた状態、ずっと濡れている状態ですね。もうペチュニアがダメになる原因のほとんどがこの蒸れなので、ここは気をつけてください。ですので必ずですね、鉢の土が乾いてからやるときはたっぷりと根全体に水が行き渡るように鉢底穴から出るまでやるということです。もう基本の水やりですね、こちら必ず押さえてください。そして肥料です。肥料もですね、これだけたくさんの花を次々咲かせてくれます。なんといっても魅力的なのは夏もね咲いてくれるってことですよ。春から秋まで長く咲いてくれるっていうことです。あ、そうだ、ペチュニアって冬はじゃあどうなのかっていうと、冬はほとんど枯れてしまいます。ここはちょっとね寂しいところではあるんですけども、まあ、なぜ最初にねパンジービオラと同じぐらい人気かって言ったかというと、パンジービオラもどうしてもね夏の暑さで枯れてしまう一年草扱いなんですよね。ペチュニアもやっぱりそこが似ていてですね、逆に秋までは咲かせてくれるんですけども、冬の寒さには
パンジュビオラと違って弱いところがあるので冬は枯れてしまいがちです。枯れてしまいがちってなぜ濁したかというと、厳密に言うとですね、ペチュニアは多年草といって、しっかりと気温が15度ぐらいあれば実は毎年咲かせられるんです。ですが、まあ、なかなか冬越しってちょっとねハードルが上がりますので、まあ、気軽にね気楽にペチュニア、まあ、園芸ガーデニング楽しみたいという方はもう思い切って1年草なんだって思って育てていただく方が、まあ、楽しめるかなと、気軽かなと思います。ただこれからもっと楽しみたいという方はぜひね冬越しもねチャレンジしてほしいと思うので、それはまたね今度冬越しテクニックもねお伝えしていけたらと思いますが、今日はあくまで秋までたくさん咲かせる方法をお伝えしていきたいと思います。ちょっと話がそれましたが、で肥料なんですよ。なので春から秋は肥料が重要になります。で肥料のやるタイミングとしては春と秋です。え、夏はってことなんですが、夏は先ほど申しました通り高温多湿には弱いので花咲くんですけども、やっぱりちょっと弱りがちなんですね。弱ってしまいます。暑い夏に僕らと一緒です、暑い夏、夏バテしますよね。その時にステーキ食べられるかって言ったら、夏バテしちゃうとそんないっぱい食べられないよってなります。そんな風に考えていただくと、やっぱり夏は肥料を控え気味というかもうやらなくていいぐらいですね。なので春と秋に肥料をやっていただければ十分です。春の肥料がまだ残った状態で夏元気にまだ咲かせてくれます。で秋涼しくなってきたら肥料をまた再開という感じにしてください。じゃあ春と秋にどんな風に肥料をやるかというと、もう一般的な肥料で OK です。置くタイプの肥料を基本にしてください。緩やかに効く緩効性の肥料ですね。水やりとともに溶け出して効く置くタイプの肥料を規定量やってください。さらにですね、できれば液体肥料、これね効き方が違うんですよ。置くタイプの肥料はしっかりとねじわじわ効いていくんですが、液体肥料はですね速効性がありますので、次々咲いてくれる花にねすぐに効いてくれるんですね。併用していただくのがおすすめです。液体肥料はですね、水やりの時に上路の水に規定量、まあ、大体1000倍希釈ですね、1000倍に薄める感じで1滴ぐらいこうパシッとね1リットルの水でしたら1滴垂らすような感じです。その水を水やりと同じように水でこうやっていただければ液体肥料 OK になります。簡単ですよね。そんな風に併用していただく、液体肥料は2週間に1度ぐらいで OK です。はい、こちらが基本の管理方法でした。こんな風に育てていただければ春から秋まで咲かせることは可能です。ただしここからが、はい、今回のメインテーマになっております。春から秋まで美しく綺麗にこの理想的なこんもりと茂らせた形で咲かせる方法です。冒頭にも申しましたが、やっぱり多いお悩みが株姿が乱れてしまうってことなんですよ。で中心部からやっぱり群れて枯れていってしまって、中心部に花がない、周りに花が咲いている、ドーナツのようになっていて、全然美しくないなってことになってしまうわけなんですが、これ簡単に解消することができます。それが切ることです。はい、切るってことが非常に重要で、これは先ほど言ったペチュニアの弱点である群れを防ぐことにもつながるんです。つまり群れたせいで株姿が乱れてるんですね。中心部や群れた場所が枯れ込んでいって、元気なところだけが咲いているのでまばらに咲いているっていうことが起きてしまうんですよ。これではせっかく美しいペチュニアが本当にもったいないことになります。じゃあどんな風に切っていくか、いろいろね細かく時期言っていくとなかなか覚えられないですよね。で僕なりにですね、もう簡単にお伝えしていきたいと思います。それではどんな風にやるか、ポイントは3回切ってほしいんです。まず1回目に切るタイミングは購入した時です。時期でいうと、まあこれから4月ですね。4月にですね、まあ、購入して植え付けていただくということになると思うんですけども、その時にまず切っちゃってください。でどんな風に今切るかというと、もうね手でもいいんですよ。もうこの茎、伸びた茎の先、ここに花芽がついて花が咲く、このちょっと咲いてますよね。なのでここの花を咲かせないようにもう摘んじゃいます。この先ですね、ここ手でいいですよ。手でもこんな風に簡単に取れます。これを全てやっていただくっていうだけです。でハサミでももちろん構いません。ハサミの場合もですね、この上の部分を切るって感じですね。まあ、ある程度葉を残せば OK です。そこまで難しく考えず、ここ切りましょうかね。これ新しい芽がねここ出ようとしてますね。切っちゃいますね。はい、こんな感じですね。でこれ全部やってほしいんですよ。でこの花咲いてるのもったいないですよね。花咲いているものもですね、花のこの付け根ですね、付け根から花を切っちゃってください。こちらこの辺で切ります。はい、まあ、こんな感じでどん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 切っていきます。
なぜこちらをやるかというと、この最初の切る作業、摘心作業はですね、たくさんの花を咲かせるための作業です。切ることによってここちっちゃいのも出てますね、ちっちゃい芽が、これ切ると下のこの葉と茎の間から芽吹こうとしている芽がしっかり伸びてくれるんですよ。今までこっちに栄養がいってこちらが伸びようとしていた力がここがなくなったので脇に行くんですね。だから本当ペチュニアさんごめんなさいなんですけども、ここを切ってここを新しく伸ばしてもらいます。そうするとここだけじゃなくてこちらの葉の脇からも出ます。はい、もうちっちゃいの実はあります、これ。なんでここ2つしっかり伸びるようになります。切ると倍に増える感じです。これをやってほしいんですよ。はい、こんな風にですね、まず1回目の切る作業は植え付け時です。すでに植え付けてある方もですね、切ってください。なんだったらですね、切る前に1回植え付けて1週間ぐらいですね、その新しい土でしっかり根を張って慣らしてから切った方がより安全でありますのでおすすめです。まあ、何にせよですね、まあ、どちらでも大丈夫です。とにかく植え付け時に一度このように切る、これが1つ目です。で、覚え方としてここからなんですが、ペチュニアの2、ペチュニアの2で覚えてください。ポイントは2になります。つまり、まあ、今4月に切ったとします。4月からプラス2ヶ月後、次切るのは6月です。なぜかというと梅雨ですね。高温多湿が苦手、梅雨が一番苦手なんですよ。だから梅雨の前ですね、前に切ってほしいんですよ。で、このまま茂ってくれると、まあ、ここまではいかないかもしれないんですけども、まあ、こんな風に茂ってくれます。元気に咲いてきてくれると、まあ、大体皆さん、まあ、僕もやっぱりね、未だに心苦しい思いです。このまましときたいですよね。せっかくたくさん咲いてくれたんだから、そのままどんどん大きくしたいっていう気持ちになります。すごくその気持ち分かります。ですが、ここが大きな間違いでして、高温多湿が苦手、つまり梅雨が一番蒸れて枯れやすい時期なんです。なので2ヶ月後ですね、4月に来たとの2ヶ月後、6月梅雨前に2回目の切り戻しで、ペチュニアの2、どのぐらい切るか、2分の1です。はい。もう2で覚えてください。4月から2ヶ月後の6月に2分の1に切る。ザクッと切っちゃってください。じゃあどんな風に切るか。いや、2分の1と言われても、どうやって切るのですが、ペチュニアタフです。多少葉が切れても問題ありません。ザクザクと、いわゆる木でいう刈り込んでいく感じです。それでは切っていきますよ。せっかくこんなにね、美しいんですが、思い切って切った方がこの後常にですね、この綺麗な株姿で楽しむことができます。大体もう大体でいいです。半分ぐらい、まあ、言っても3分の1までっていう感じですが、もう偶数半分2で覚えてください。半分もうこんな感じで、まあ、なるべくこの葉の上で切るんですけども、一個一個やってたらまあ大変ですね。これ一株ならまだしも、たくさん楽しんでいる場合は時間がかかりますので、ではいきますよ。ザクザクいっちゃいます。こんな感じです。もうヘアカットみたいな感じですよ。ご自身が美容師さんになったような気分で、こんな感じです。難しく考えず、だいたい株が半分ぐらいになるように、できればですね、その後またね、こんもり茂らせたいじゃないですか。ちょっとドーム型をイメージしていただくといいですね。で、葉がね、こんな風に切れてしまっても大丈夫です。はい、この後またここからね、芽吹いてくれます。まあ、できればなるべくこういう風になるのは避けた方がいいんですが、それを避けていると本当に時間がかかってしまいますので、思い切って切っちゃってください。で、ポイントはですね、つぼみが残らないようにするってことです。あー、ごめんよ、もったいないけど本当にごめんよ。はい、こんな感じですね。はい、こんな風にですね、まあ、全体的にボリュームをもう半分ぐらいですね、切っていただくっていう感じです。ドーム状にしていただくといいですね。で、ここで終わりではなくてですね、実際はですね、この中がもっと枯れたりしていることもあります。そういった枯れた茎は、まあ、弱っている茎、葉が黄色くなっているものを見つけたら、それは随時このね、すくような感じで切り取ってください。例えばこれもう弱々しくなってますね。こういったものは、はい、切っちゃう。ヘアカットのすきばさみという感じですね。たくさん茂っているところを
なるべくちょっとあこれちょっと枯れ気味だなっていう枝を見つけたらもう株元のそれは元から切っちゃう、すいちゃうっていうことですね。はい、これを全体的にやっていきます。これやっていただくだけでだいぶ風通しが良くなりますのでね、おすすめです。あとですね、これポイントがあって、このすくことによってこう長短がつくんですよね。でよりですね伸びるときにもねバランスも良くなります。はい、あっという間にこんな感じで思い切って切ってください。これが6月梅雨前にできればやってほしい作業ですね。さあ、そしてもう1回だけやってほしいんですよ。これまた伸びてきます。3週間ぐらいですね、まだ花咲いてくれてどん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 またこんもりと茂ってくれます。ちょっと種類は違いますけどこんな風にまたなってきますね。そしたらまた2です、プラス2ヶ月後、つまり8月、まだまだ暑いですね。高温多湿、蒸れに弱いので8月にもう1回切ってほしいんです。切るのは一緒です。はい、2分の1に切っちゃってください。ザクッと同じ感じです。こんな風にせっかく伸びたのにまた切るのって感じですけども、そこはしっかりこの時に伸びて咲いてくれるのが分かってるんで安心して切ることができると思います。そんな風にやっていただければ、このこんもり茂った株姿で長く秋まで株姿乱れず楽しむことができますので、ぜひ実践してみてください。あと日常の管理でですね、花がら摘みもぜひ行ってほしいんですね。ここも一つポイントでして、花これだけ咲きます、で次々花は終わっていきます。例えばこちら、はい、これ花終わった状態だとこんな風になります。簡単にこう取れます。で勝手に落ちます。勝手に落ちるとこんな風に葉や茎にくっついた状態で落ちるんですね。というのもペチュニアってベタベタしてるんですよ。もう僕の手も今ベタベタしてるんですが、これ気になる方はね、手袋つけてやってほしいんですけども、ベタベタ、これなぜベタベタするかっていうと、自生地ペチュニアは自生地でアリがいっぱいいるところが自生地なんですね。ハキリアリって言って葉を切っちゃうんですよ。でペチュニアにとってはそれは困りもので、どうしようかって時にアリに登ってもらわないためにこのベタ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 になったって言われています。つまり虫対策なんですよね。ペチュニアが自分で守ってるわけです。でじゃあアリがあまりいない自生地でペチュニア、それ育ってる場所もあるんですけども、そのペチュニアどうかっていうとベタベタしてないそうなんですよ。面白いですよね。でなんでじゃあ僕らが楽しんでいる日本の園芸品種ってみんなベタベタなのかと、そのツルツルのペチュニアの方を園芸品種で作ればいいじゃないかって思いますよね。僕もそれ思いました。なぜかというと、僕らにとってもこれベタベタがあることで病害虫対策になってるんですよ。なぜかというと、これアブラムシなどもね、これからの季節つきやすくなります。アブラムシ対策にもなってるんですね。ありがたいです。なのでこのあえてベタベタ残した状態で僕らペチュニア楽しむペチュニアになっております。でそのね、花が落ちたらそのベタベタにくっついちゃうんですよ。くっついてこびりついて、このまま水やったり雨が降るとここからカビて蒸れて病気になってしまったり枯れてしまうってことになりがちです。気をつけてください。気づいたら適宜取ってください。そして枯れたところはね、こう摘む、摘心は常にね摘むようにですね、枯れた場所は摘むっていう風にしていってください。花がら摘みです。これさえやっていただければ OK です。ぜひね咲かせてください。今年はね綺麗な株姿目指しましょう。で気になってるのはこれですよね。切った後、せっかくまだ綺麗です、もったいないです、美しい花には何の罪もありません。これ切り花として楽しんでください。まあ、茎短いですから、まあ、小さめの器に、本当におちょこなんかにね飾るとおしゃれだったりします。あとはお皿に、平べったいお皿に水張って水盤のように浮かべていただく、こんな風に短くしてこれも綺麗だったりしますし、あとですね、実はこれ絶対捨てないでください。すべて増やすことができます。ある程度の長さを取って切れれば増やし放題です。あくまで個人で楽しむ範囲内ですが、こちらで増やすことができるんです。その増やし方、失敗しない、成功率を上げるコツもですね、別の動画で上げますので、ぜひそちらもご覧ください。というわけで、まあ、今回はこの株姿、こんもりと茂る美しいペチュニアを春から秋まで長く楽しむテクニックをお伝えしました。ぜひ今年はこの美しい姿で楽しむんだと思われる方、グッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、三上牧之の趣味は園芸チャンネルでした。ありがとうございました。